レイリンたら。呆れた。まだ寝てるの？レイリン、レイリンたら、起きなさい。キラが来るわよ。鎧を着たら、キラ教官が来る時間よ。全員揃っているわね。ここへ来るまでに随分と大きな鎧の音が聞こえた。まるで急いで鎧を着込むような派手な音をね。まるで誰かさんに心の中でも覗かれたみたいに。今日はまだギフトを使ってないです。当然だ。他愛のないことにその力は使うべきじゃない。そうだろう、レイリン。まあいい、少なくとも寝ぼけてはいないようね。よし、いつものように朝礼を始める。全員、体験の後、中庭に集合。レイリン、今日も一日、空想にふけることのないように。一つ言い忘れた。すね当てが逆のようだ。明日は間違えるなよ。
遅くまで起きてるからよ。どうせまた千里眼の力を使って誰かのこと覗いてたんでしょう。変な感じがしたのよね。まさか眠りながら千里眼で覗くだなんて、そんな器用なことできないわよ。だいたい集中するのだって疲れるんだからさ。やっぱり覗いてたのね、この子ったら。ギフトを使ったにせよ使わなかったにせよ、起こしてくれる親友に深く感謝することね。キラ教官にそんな言い訳でもしようものなら、間違いなく岩を落としてくるわよ。彼女があなたのギフトをどう思ってるか知ってるでしょ。もうグインまで。どうしてみんな私のギフトだけを気にするの？みんなだって何かしらギフトを神様から授かってるのに、一体私の何が問題なのよ。みんなそれぞれ違うからよ、レイリン。こう共同生活をしているのなら、なおさらみんなプライバシーを保ちたいものなの。じゃあグインはどうなの？私があなたをギフトで見たりしたら。いや、親友同士なのに今さら何を見るっていうのよ。あなたはそんなことはしない、そうでしょ。私グインの裸とか見たいかな。今何か言った？何も言ってないよ、全然。本当に？でもボソッと何か言ったでしょう。聞こえたわ。まあ気のせいならいいけど。キラはあなたに覗かれているんじゃないかって疑ってるわ。いくら教官といっても彼女だってジロジロと覗かれるのは好きじゃないのよ。どうして？彼女にだって秘密にしておきたいことがあるってことよ。あなただってここに来て長いから、そんな秘密の一つや二つあるでしょ。あなたが眠りながらでもあのギフトが使えるってことは秘密にしておくわね。彼女、あなたの視線をいつも気にしてるから。ありがとう、グイン。お互い様よ。それじゃあね、レイリン、あなたもそろそろ訓練に行かないと。私は書類を片付けなきゃ。レイリン、また後でね。またね。
英子諸君、今日は最高の訓練日和だな。こんな日は降り注ぐ太陽の下で何も考えず、ただ訓練に励むのが一番いい。弱音一つ吐かないとはな。結構規律は良くなるばかりだ、私の可愛い新米英士たちよ。さて始めようか。額に汗を浮かべるまで体を動かせ。汗をかかない輩は日が暮れるまで続けさせるから、そのつもりでいろ。剣を構えよ。おい、そこの動きが硬いな。少し打ち込みを見せてみろ。うん、悪くない、その調子だ。
レイリン、それが攻撃と言えるのか。もっと強く打ち込め。そんなへっぴり腰じゃ実戦ではひどい目に遭うぞ。モンスター相手にためらう必要などない。お前の全力を見せてみろ。確かにいい打ち込みだったぞ、レイリン。お前が城壁の守りについたとき、そんな風に頭をかち割られるのはお前自身だろうがな。どうした？何をぼーっとしている？一撃で敵は倒れたのか？続けて打ち込んでみせろ！実力はこんなものだろう。だからこそ訓練を続けているのだ。馬鹿正直な一撃で手を止めず、もっと鍛錬を積むことだな。手を止めるな。全員打ち込みを続けろ。動き続けるんだ。手を休めるな。そんなことではいい英士にはなれんぞ。レイリン、お前の場合、ギフトで遠くを眺めるのをやめればもっと良くなるぞ。私が覗いたかもしれないって勝手に決めつけないでください。別に教官を覗いてたってわけでもないし。ほう、それはつまり私ではなく誰かしらのプライバシーを覗き見していることを認めるのだな。特大の岩石を見つけられたようだな。その顔は、私が本気ではないと思っているのか。
もっとだ、もっと強く打ち込め。鍛錬を積めばお前たちは今よりも強くなれる。私の可愛い新米英士たちよ、剣を握れ。己をもっと磨け。お前たちの中でここへ来る前に家族や故郷を失った者が何人もいるだろう。強大な敵の前で己の無力さをさぞ思い知らされただろう。何のために我々は強くなる。そうだ、お前の愛する者を守るため、この祖国を守るためだ。新米英士たちよ、愛する女王陛下をその手で守る盾となり、勇ましき剣となれ。新米英士たちよ、愛する女王陛下をその手で守る盾となり、勇ましき剣となれ。よし、そこまで。見たところ誰一人として汗をかいてない者はいないようだ。みんなよくやった。今日の訓練はこれまで。解散してよし。羽目を外すなよ。そんなことしてないって、やだなもう。
そんな憶測だけで決めつけるのってフェアじゃないよね。